はい、今日ね、小林正観さんの感謝の気持ちがあれば自然界もね味方してくれますというお話をさせていただきます。あるね、海外ツアーに正観さん行かれたんですね。その時にですね、ツアーガイドの方がついてくれたんですけれども、女性の方で非常に強い方で高圧的なね態度を取る方で、ちょっと正観さんたちよりもね少し年上だったので、年下のあなたたちの言うことは聞かないよっていうようなねタイプの方だったらしいです。で、まあ、そういう方にね連れられてツアーをね楽しまれていたんですけれども、正観さんがねそのツアーのバスの中でこう言ってはったんですね。それは私たちはどうやら自然界から恵みの力をね与えてもらってると、味方になってもらってるっていうことですね。どういうことかというと、もうずっとね感謝をし続けてる方々なので行く先々でいろいろね楽しい現象が起こるんですね。でどういった現象かというと、よく頻繁に虹がかかるんですって。行った場所でどんどん虹がかかっていくんですね。それはどういうことかというと、やはりねあんまり見ないじゃないですか、虹とかって。で、見ることでやっぱり気分で晴れると思うんですね。これは自然界からの恵みをいただいてるんだよって言ってもおかしくないと思うんです。で、ツアーガイドさんがその話を聞いてどう答えたかというと、20年間この地区で海外ツアーをやってるけど一度も虹なんか見たことないって言ってはったんですね。でも行く先々で出てくるんです、虹が。で、特に潮吹き穴っていう1分間に一度ね潮吹きが上がる湖があって、そこではしょっちゅうね虹が出てくるんですね。で、虹ってね非常に確率が低いので、太陽光と水のね、角度がうまいこと重ならないと出てこないんですよね。で、こんなに頻繁に出るなんて信じられないっていうことで、そのツアーガイドの方もね正観さんの言葉をね徐々に信じるようになっていたんです。で、一緒にね巡りますから、旅行ですから仲良くなるじゃないですか。で、またね正観さんがマイクを持ってバスの中で講演をやっている時に感謝をねし続けていると、こういった虹がかかる現象っていうのはもう当たり前のように起こるんですよっていう話をされてたんですね。で、それを聞いたガイドさんは、すごくね高圧的だったんですけど、涙ぐんでしまって、私は結婚して40年旦那さんに対して全然優しくなかったんですって。で、これからは旦那さんを含めて周りの人に優しくしていきたいというね宣言をされたんです。周りの人もちろんお客様に対しても関わる方に対して高圧的な態度を取るのをやめますとね宣言されたんですね。すごいことじゃないですか。やっぱりねこういう感謝の、し続けてる団体であったりとか人と関わることでそういったマウントを取ってくるような人のね心さえも変えれるんだなって思うんで、やっぱりね継続してありがとうとかねっていう気持ちを持ち続けないといけないなと思いました。一度ね考えてみてくださいませ。チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。